海ブルーラインを越え、秋田への上陸を果たし、現在は海沿いの国道7号線を走行中です。上陸後すぐにカッパは脱ぎ捨て、現在はジャケットでの走行です。雨は降っていませんが、ひどい霧です。これで青森も曇りだったらもう何しに行くのかわかりません。そんな青森への期待を高めつつ、本日2回目の休憩となる、道の駅いわきにやってまいりました。さて、どこに止めようかな。お、キャンプ装備のスクーターおるやん。ここの隣に止めとこ。動画は撮りませんでしたが、休憩がてら、このスクーターの持ち主と、少しお話をしました。なんでも、現在スクーターで日本一周中とのことです。そんな彼と、お互いの旅の無事を交わし合い、再出発。と、その前に、トイレへ向かい、駐車場の端っこに止めてあった、はやぶさ1300をじろじろ眺めて満足した後再出発しました。国道7号線を延々と走り続け、現在は街中へと足を踏み入れようとしています。ここで初代プリキュアのオープニングを意気揚々と歌っていると、白バイ2台が後ろに張り付き、凄まじい安全運転を披露する羽目に、車線変更は、後方を確認し、方向指示器を出し、約3秒後に後方確認をした後、ゆっくり車線を変更し、いつもより疲れる。この感覚何かに似てるな。ああ、そうか。自車高の卒検だ。そんなこんなで、数十分、白バイ2台とのハラハラツーリングを楽しんだ後、よくわからんうちに青森へ上陸、まっすぐ五所川原市を目指します。1日目の走行結果、走行距離、約 450km、走行時間、約11時間、休憩、2回、給油、2回、昼食も取らず延々と走りましたが、青森への期待が強く、疲労はあまりありませんでした。ホテルでの晩酌を済ませ、この日は早々に床に着きました。よーし、明日は朝7時から立ち止まりラインを目指すぞ。うるさいんじゃボケー。はぁ、すやすや。あれ、今何時や。9時9時っておい。どうして母さん起こしてくれなかったのよ。あたし7時に出発って言ったじゃない。いやそんなんいいから早く準備しなきゃ。って、おいー。携帯充電されてないやないかーい。わい Google マップでナビしとるんやけど。終わった。続く。